違ってて笑うと味覚とも見ていてくしゃくしゃになっちゃう目元なんかにすごいドキッてしたりして、でもなんで本当のこと言っちゃうのかなの。最初は彼女いないよって嘘つくのが礼儀でしょ普通。そうよなんでこんなフラレーで気分なの。夢見る前から叶わない恋って気づいちゃってじゃない。好きになってどうしようまた出会ったばかりなんだけど、切ない気持ちが溢れてきて胸がキュッてなってるよ。そういえば好きなんだどうにもこうにもすごいことになってきたよ。会いたい気持ちで頭の中ふわふわってなってるよ。手をつないで離さないで見つめ合って抱きしめ合ってキスし合って髪を触っていつまでもずっとこうしてて。甘いものが好きで盛り上がって食べに行こうよなんでなんてなんちらのまあいいかってなんかありがちな感じよね。ビュッフェの列に並んでたの普通に話してるんだけど、ガチが好きだってまたなんか意味なく途切ってしたりして、 PS これいいねって褒められても嫌がったけど彼女にも見せてあげようって写メ撮られるってこれどんなの。そうよなんでこんな惨めな気分なの。戦うことすらできないバリア張れちゃってね。好きになってどうしよう見つめ合ったばかりなんだけど、悲しい気持ちが溢れてきて胸がキュッてなってるよ。そういえば好きなんだなんだかかんだか止まんなくなっちゃったかも。いけない気持ちで体中ふわふわって